はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。今回はですね、対抗リシデン5の続きをプレイしていきたいと思ってます。前回からですね、実は少しだけ、シナリオの方を進めてまして、機内遅延に関して言うとですね、こちらの筒井家、筒井順慶ですね、ちょうど今明智光秀が、大和郡山城を攻めてますけども、この筒井家、あとはですね、こちらですね、高屋城の畠山家を残す以外は、いわゆる畿内ですね、川内、山城、大和、まあ、この辺り一帯はですね、ほぼ制圧済みという状況になっています。で、今までもお話してきた通りですね、まあ、一つ本能寺の変を日輪の章のシナリオで起こしたいなと思ってまして、そのためにはね、機内一円を抑えるっていうのが絶対条件に入ってますので、今筒井順慶に関しては光秀が攻めてますね。残された畠山家、こちらを秀吉が自ら攻めていきたいなと思ってます。では早速続きをプレイしていきましょう。それ以外の本願寺とかについてはすでに滅ぼしてますので、残りのね、畠山家を倒していきたいなと思います。では早速表情の間で出兵していきましょう。今半兵衛も、明智殿が大和郡山城に攻め入っているというふうに言ってますよね。なのでこちらからはですね、今お話したこの畠山家を攻めていきたいと思います。で、兵士に関しては1万4000、まあ、マックス連れていきましょう。軍馬に関しても1000頭、鉄砲に関してはじゃあ500丁、大筒は10門持っていきましょうか。で、出兵する勢力、あの武将としては秀吉、半兵衛、古六、秀長、官兵衛、合計1万4000ですね。で、士気62、訓練46という状況です。で、援軍はもちろん要請しましょう。安土、5万人兵士いますからね。で、安土城の信長様は援軍を承知ということなので、一気に攻めていきましょう。まあ、本当はね、あの破壊工作とかをして、十分に弱らせてから攻勢を仕掛けた方がいいんじゃないかなとも思うんですが、もうここはね、一気に力攻めでいきましょう。で、さらに援軍の要請をしていきましょう。まあ、援軍要請するんだったら浜松城から要請したいけど、出撃中か。じゃあここは兵士が全くいないとなると、他援軍をよこしてくれそうなところがあるかな。浮田、あ、そうそう、浮田に関しても心中をさせました。同盟を結んでさらに心中をさせるっていう2段階の外交をしてですね、今浮田も心中しているという状況ですね。じゃあ浮田に援軍要請をしましょう。うわ、援軍出さないって言ってきたか。まあじゃあしょうがないですね。これで攻めていきましょう。まあ、おそらく守備側の畠山も援軍をどっからか要請してくるんじゃないかなと思いますんで、まあ、援軍がやってきたら一緒に戦う感じになるかなと思います。お、和議の使者が到着。織田家に従属、残念、ここは拒否しましょう。これは野戦にならずに終われるかな。野戦になるとね、ただひたすらめんどくさいっていうところですけど、ここで本丸落としましたね。よし、畠山家を攻略済みという感じになります。これであとは光秀が筒井順慶を下してくれれば畿内の統一が完了しますね。信長軍による、
さあ、これであとは光秀が大和郡山を落とすのを待てばいいという状況になりましたので、ここからはじゃあ、主命伝達とかね、その辺りをやっていきましょうか。自動振り分けにして金策優先、いや軍備優先、これにしましょう。で、鉄砲購入とかするぐらいだったら訓練してくれよと、徴兵してよとかね、まあ、そういうのはこちらで微調整はしていきましょう。まあ、こんなところですかね。これでよしとしましょう。で、連兵場に行って自らも徴兵をしましょう。あとはじゃあ家でぐだぐだ寝て過ごしましょう。そこそこみんな頑張ってくれてるな。訓練も上昇してますね。そしたら表情の間に行って主命伝達、その後は茶会をして休養しましょう。お、光秀が大和郡山城を攻略しましたね。秀吉様、大殿より、お言葉をお預かりしております。大殿っていうのはもちろん信長のことですね。筒井家の攻略はもうせずともよい。まあ今滅びましたからね。さあ、これであとは本能寺の変が起きるのを待ちましょう。この辺りはね、まあ、茶席とかにちょいちょい呼んでいきましょうか。で、鈴木貞夫とかね、いわゆる孫市ですね、西賀孫市とか、この辺りはですね、本願寺とか西賀を滅ぼした、鈴木を滅ぼした時に全て配下に加えることができました。なので、まあ、そういう意味ではね、人材はかなり豊富になってきたようなところではあります。秀吉様、大殿よりお言葉をお預かりしてます。畠山家を攻略せよ。あれ、畠山ってまだ残ってんの？ちょっとこれは意外だったな。お、我が織田家に従うのであれば、討伐するしかない毛利はということになってますね。なるべくなら戦はしとうない、こちらに良い条件で向こうが折れてくれれば戦にはならぬのじゃが、それとなく忍びを使って、毛利家に探りを入れてみましたが、あまりよろしい状況ではございませんと。毛利家としては現状の領土を一寸たりとも譲るつもりはなく、まだまだ強気の態度でございますなということになってますね。実際本能寺の変が起きて、信長が死んだ後ですね、皆さんご存知の通り秀吉は中国から大返しをするんですね。その時、まあ、主にその毛利家の中でその秀吉側と、まあ、仲裁というかその和議の交渉をしていたのが安国寺英慶と、あと小早川隆景だったと言われてます。で、毛利側の主張としてはですね、秀吉がその後賤ヶ岳の戦いで、勝家を倒し、いよいよ天下取りに乗り出した段階においても、やっぱりその領土の国境に関してはなかなかね、境界線を定められずですね、かなり長引いたと言われています。で、ここでも一寸たりとも譲るつもりはないというふうに言ってきているようですね。となると決戦は避けられぬ、森側の方でも大きな戦の支度をしておるということですね。
よし、やむを得ぬ。戦で片をつけよう。差し当たり合算戸田城を目標とする。合算戸田城っていうのは、昔、尼子家が本拠としていた城ですね。その後、毛利に滅ぼされてしまったので、尼子家は。今は毛利の居城になってますね。居城じゃないですね。毛利の城の一つになってますね。皆の者、西国の言う毛利家と死を決する合戦じゃ、心してかかれということです。いよいよ本能寺の変が迫ってきてますね。どうやって攻めたものかと。単純な力攻めでも犠牲は大きくなる。とにかく保持者というふうに言ってますけど、秀吉は兵糧攻めとか水攻めとか、そういった攻め方をね、得意としていたようです。ここでも好意ということで我慢比べというふうに言ってますね。この度の戦はこの城一つ取ることが目的なのではない。毛利元就を引きずり出すことよとなってますね。この時点ではまだ毛利元就健在ですね。1573年、とにかく城を囲んでじっと我慢というふうに言ってますね。我々がくたばるか、城方が音を上げるか、あるいは元就がのこのこ出陣してくるか、待ったもの勝ちじゃなということですね。申し上げます。毛利元就の本軍、吉田郡山城を発し、この城に援軍として向かっております。おお、来たか。思いのほか早かったの。兵はどれほどじゃ。5万弱。かなりの大軍ですね。秀吉方は、まあ、どの武将を連れていくかにもよりますけど、一応精鋭でいうと1万4000ですからね。武将の質で備えを構成すると1万4000。迎え撃つ手立ては待ち伏せして奇襲するか、それとも万全の迎撃態勢を取るか。なんせ5万といえば大軍も大軍と。捨ておけ、様子見じゃと。まあ、これ5万っていうとかなりの大軍ですね。もちろん秀吉単体では勝ち目がないので、本能寺の変が起きた時、実は秀吉は信長に援軍を要請していたようなんですよね。で、その援軍要請を受けた信長はまず光秀に援軍として向かわせて、その後自らも援軍として行く予定だったと。で、そのために本能寺に入って軍を募っていたというふうに言われてるんですが、そこで、まあ、応死してしまうわけですね。大殿に援軍を要請しておこう。それなら兵の動揺も防げようということですね。さあ、これで信長に援軍要請をしました。これでいよいよ本能寺の変が起きるはずですね。申し上げます。毛利軍松江の町付近で動きが止まりました。今ちょうど左の方からやってきましたね。こちらの様子を伺っておるのだろう。捨ておくがよいと。元就の軍勢はやはり様子を伺っておるようだということになってますが、ここで城方が降伏するか、大殿が参着されるか、そのどちらかになるまで戦況が動かないと。和睦の交渉はもうすでに始まっているものの、大殿信長がつく前に城が落ちてしまうともったいないということですね。
信長様はいつ頃到着するかということですが、ここで殿殿ということで官兵衛がやってきました。大殿隊の先触れでも来たか。お人払いを一大事にございますということで、ここから本能寺の変ですね。大殿が、信長が討たれましたということです。何？今何と申した？まあ、これは当時も多分かなり動揺が走ったと思うんですよね、秀吉自身も。大殿が今日本能寺にて、光秀の謀反により討たれました。嘘じゃということで、ここでも動揺してますが、人中に戯言はございません、まことでございますと。それがしの配下、官兵衛の配下の者が旅人に変装した間者を捕らえました。いて、お助けーと、これが間者ですね。この者が光秀より元就への書状を持っておりました。光秀は当時、信長軍団が中国地方では秀吉が毛利勢と、で、四国方面には信孝、三男の信孝と丹羽長秀が四国への攻撃を画策中。まあ一説によると、もう翌日にも、本能寺の変の翌日にも渡海作戦を決行する予定だったというふうに言われています。まあ長宗我部攻めですね、四国攻めというのは。さらに柴田勝家は上杉勢と対峙中ということで、まあ信長の勢力は大きくなったとはいえ、まだ敵はね、四方にいた状況で、信長を討った光秀はその敵対勢力に対して味方するように、あるいは静観するように使者を送っていたんですね。ここでは毛利への使者を官兵衛の配下の者が捕まえたということです。毛利に対し、秀吉軍を背後から攻めてくれとの要望が書かれております。今日の本能寺に御宿泊中だった大殿の手勢はわずかに数十名。まあ、これ数十名とは言わないまでも、まあ100名程度だったというふうに言われているそうです。まあ、動揺する秀吉に対して、いい加減になされませということで、官兵衛からの直言ですね。まあ、この時、実際の本能寺の変、1582年の段階では、竹中半兵衛はすでにね、死んでいたんですが、実際、今、1573年をプレイ中なので、半兵衛はまだ生きてます。ですが、一応、シナリオはこの官兵衛が中心となって進められているようですね。で、まあ、信長を追って死のうとする秀吉に対して、これは殿にとって大きな好機なのでござる。大殿が亡くなられた今、大殿の破業、天下人の座は誰が継ぐのかを、はっとしてますけど。書状によれば、ご嫡子信忠様も光秀の恭順にかかり、すでにご他界。これは二条城に移った信忠なんですが、まあ、そこも光秀に攻められて、自刃したというふうに言われてます。で、その光秀、謀反人光秀を倒し、主の敵を討った人物こそ次の天下人だということですね。分かった、皆まで申すな。わしが強敵、旧敵かな、光秀を討つということですね。さあ、これで姫路に戻るということなんですが、先ほどちょっとお話したね、和睦の話がこれで毛利となされるということになりますね。こたびの返事、絶対に毛利方に漏らしてはならぬと。
実際交渉、和睦の交渉がなった時点には毛利方は信長の死を知らなかったというふうに言われてます。でその翌日あたりに、翌々日だったかな、翌日だったかな、あのあたりに信長の王子の話を知って、吉川広家じゃない、吉川元春はそのね和睦を破棄して秀吉を追撃しよう、一方小早川隆景は一度和睦がなったんでそんなことをしてはいけないということでね、まあ、結果的に、隆景の言うことが通って追撃を受けずに済んだ秀吉は中国大返しを成功させて山崎の合戦で光秀を討ったということですね。お、ここで暗黒寺 AK が来ましたね。おはずにお目にかかりまする。毛利の王子を務めます AK と申します。毛利としてはあくまで対等な和議、そういうふうに言ってきてますが、秀吉はここではまだ信長の死を、まあ、バレてないって言ったらいいのかなっていう時点なので、その対等な和議は嫌だということですね。信長様、我が主に逆らうはすなわち天子様に逆らうも同じ。この時実はあの室町幕府の15代将軍足利義昭はこの毛利方にいたものの、すでに室町幕府は滅亡同然というか、まあ実質滅亡していましたからね、ここでは秀吉の言うことがまあ正しいんでしょうということだと思います。お待たせいたしました。毛利家は織田家に従うとのことでございます。これで、和議の段すべて解決いたしました。それでは節操はこれにて。こうして合戦戸田城の戦いは終わりを告げた。点々よいか皆の者、この度の行軍は命をかけて進め、とにかく急ぐことが肝要じゃ。馬が潰れたら乗り捨てて自ら走れ、脱落すればこうすべて水の泡ぞ。これで中国大返しが今始まりましたね。毛利側に蹴取られぬよう大急ぎで鬼神の用意を進めた秀吉隊は矢のような速さで東へ駆け上がった。世に言う中国大返しである。これで姫路に戻ってきました。遅れたものはどれほどじゃ。ほぼ半数は途中で脱落した模様。ひとまず到着したものは休ませよ。半兵衛がまだ生きてますね。この時点でも急がずともよろしいので。構わぬ十分な兵力がなくては大殿の弔い合戦もできんということですね。あの姫路まで急いで帰ってきた後ですね、秀吉は実は結構のんびりしてたんですね。本能寺の変が起きてから山崎の合戦まで確か13日ぐらい空いていたと思います。中国大返しで急いであの備中から戻ってきた秀吉軍なんですが、姫路からは割とのんびり様子を見ながら、あるいはその京都への道すがらにいる武将たちを口説きながら進んでいったということなんですね。とはいえそれでもやっぱり備中、毛利と対陣していた秀吉がこんなに早く帰ってくるというふうには光秀は思わず、軍勢を整えることができないまま倍以上の秀吉勢に山崎で挑む形になったんですね。
信孝様が有岡でお待ちしている。信孝は先ほど少しお話したように長宗我部攻め四国上陸作戦を決行する予定で軍勢を集めていたんですが、丹羽長秀とともに。ただその際に本能寺の変の凶報を知った兵士たちが逃げ出してしまって、まあ大軍勢を整えることができず、光秀をね、近くにいながら撃てず秀吉の到着を待っているっていう状況だったんですね。さあ出陣じゃということで、これで、山崎の合戦です。よし全軍止まれ、光秀もそろそろこちらの動きに気づく頃であろう。お、信孝が出てきましたね。お、秀吉よくぞ戻った、まあ、当然信孝は信長の息子なので秀吉にねこういった感じでよく来たみたいな形にはなりますよね。で先ほど言ったように丹羽長秀がそばにいたというふうに言われています。で一応名義上は信孝が総大将、ただ実質秀吉が大将だったということですね。ご了承に申し渡しておく。この時点で秀吉かなり強気ですね、信孝に対しても。今後勝手な行動は慎まれよというふうに言ってますけど、そうですよね、秀吉福士君の答えるわしに対して無礼であろう。まあそうなりますよね。もうこの時点で本当に秀吉がこんな態度を取ったのかどうかっていうのはわからないですよね。まあ、感覚的にはこの時点ではあくまでも信孝を立てていたんじゃないかなとは思うんですが、ここでは秀吉がかなり強気に出ているっていうようなシナリオ作り込みになってるようですね。長秀よくぞ申した。これもさっきまで丹羽殿って呼んでたのにいきなり長秀っていう風に呼び捨てになってるな。まあそりゃ丹羽長秀としてはてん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 って感じですよね。もう重臣中の重臣丹羽長秀が秀吉にいきなり長秀って呼ばれるわけですからね。で、光秀方今日夜進発、その兵の数約1万ということですね。天王山で決戦に及ぶわけですが、決戦の場にふさわしきなじゃと、後の世必ずやその名は歴史に刻まれるであろう。まあ、よく大一番、まあ、野球なりなんなりで天王山の戦いなんて言いますけど、これはそこから来てるというふうに言われてますね。では山崎の戦いの回戦です。ちょっといつもはね山崎の戦いの時は、ああいつもはっていう言い方はおかしいな、この後ね委任にしてしまったりサクッと野戦は終わらせてしまうんですが、ここはまあせっかくなのでしっかり野戦もプレイしていきましょうか。まあ実際その天王山の戦いというか山崎の戦いの時には日和見をしていた武将たちもいたんですね。光秀につくか秀吉側につくか。で、秀吉は、まあ、あたかも信長が生きているかのような書状を各武将たちに送ってですね、まあ、味方につけたというふうに言われています。
で、特にその中でも、いわゆるその摂津衆ですよね、摂津にいた武将たち、中川清秀とか、そういった武将たちを味方につけたことによって、一気に事態が秀吉有利に進んだと。で、さっき滅ぼした筒井順慶とかね、そのあたりも日和見を決めていたものの、今話したように、秀吉があたかも信長が生きてるかのようなね、情報戦を展開したことによって、まあ中立的な立場、あるいは秀吉側に味方したということで、山崎の戦いはご存知の通り秀吉側の勝利に終わるわけなんですが、ここもそもそも軍勢の数が倍近くこちら側いますので、このまま普通に戦っていけば、まあ何て言うんでしょう、特に苦労することなく勝てそうな感じはしますね。で、野戦に関してはあんまりね、めんどくさいんでやりたくないんですけども、野戦をする時のポイントっていうのは、いろんな方からね、アドバイスいただいてはいるんですけども、士気の高さと、あと練度、訓練度ですね。これが高い方がもちろんその強い部隊になるということなので、士気をね、相手の士気を下げていくっていうのが一つ重要になるかなと思います。で、相手の士気を下げる一番いい方法っていうのは、敵の部隊を、備えを壊滅させること。これをするとかなり敵の士気が落ちていくので、一つの部隊に対して集中的に攻撃するっていうのが、いいんじゃないかなと思います。野戦をする場合は。もうすでに2つの部隊を壊滅に追い込みましたからね。あとは光秀が今前線に出てきましたので、総大将の光秀を討ち取りましょう。総大将を討ち取ればそこで合戦は終了になりますからね。ここは光秀を討ち取りにかかりましょう。下手に周りの武将を狙っていくよりも、もうここまで来たらね、一気に光秀の首を上げる方がいいでしょう。半兵衛も生きてますからね、まだね。これが何よりも嬉しいですよね。半兵衛がまだ生きている。さあ、だいぶ削ってきましたよ。できれば秀吉の手でとどめを刺したいけど、どうかな。これで小六の五六の五月雨打ちがどんくらい削ってくれるかですね。これはどうだろう、信孝軍にとどめを刺さりそうだな、光秀の。隅が悪いね。となれば最後とどめは半兵衛で刺しましょう。よし、これまでが無念じゃということで光秀を撃破。まあ、当然半兵衛が一番の功ですね。いやー、本能寺の変から山崎の戦いまでなんとか目標を達成することができましたね。日輪の書で始めると、その先ほどから言ってる本能寺の変を達成するための条件、まあ、畿内を統一したりだとか、まあ、柴田勝家、明智光秀、秀吉が各方面軍につくだとか、まあ、いろいろ細かい条件があるようで、結構難しい部分もあるようなんですが、今回はね、いろいろ皆さんからアドバイスなどをいただいて、おかげもあって本能寺の変を起こし、
山崎の戦いで勝利することができました。で、光秀は居城の坂本城に戻る途中に落ち武者狩りにあったということで命を落としてしまいます。えい、えい、おーということで、もうここで、光秀のね、札を手に入れました。山崎の戦いに勝利したことにより、織田家急進家臣団の中で、秀吉が特別な発言力を得るであろうことは明白となったのである。お前様おめでとうございます。見事大友の敵を敵を討たれましたね。これで信長の札も手に入れましたね。で、嫡男の信忠が死んだことによって次男の信雄、三男の信孝、まあ、この辺りで跡目争いが発生して清須会議へと発展していくんですが、その清須会議で秀吉は、まあ、奇策ともいえる信忠の、息子、当時まだ三法師と呼ばれていた2歳だか3歳だかのね、子供を担ぎ出して自分が後見人となることで、実権を握ったというところになるんですが、それはまだちょっと先の話になりますかね。はい、というわけで今回は本能寺の変、それから中国大返し、そして今ご覧いただいた山崎の戦いですね、ここで光秀軍を打ち破るというところまでご覧いただきました。いかがでしたでしょうか。この後はね、いよいよ秀吉の天下取りの様子をね、皆さんと一緒に見ていければいいかなと思っています。というわけで、今回はここまでにしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。